東日本大震災の大津波により壊滅的な被害を受けた石巻で、患者の最後の砦として活動した病院があります。はい、2時50分災害対策本部設置。地震が起きたわずか1分後には院内放送を流し、災害対策を開始。初動が早く2万人もの患者を受け入れたことで注目されました。緊急車は帰宅せずに各部署で待機をしててください。災害に対する高い意識があった石巻赤十字病院の教訓と被災地の今を学ぼうと、震災後全国から多くの学生が訪れています。被災地にですね、いつまでもやっぱりこう関心を持ってもらいたいですね。忘れられるのが一番怖いという。宮城県の沿岸部に位置する石巻市。石巻赤十字病院は海岸から 4.5 キロほど離れた内陸部にあります。過去の旧北上川の氾濫をきっかけに土台を3メートル高くしていたことなどで津波の被害を免れました。また大きな地震にもかかわらず機器類や建物の破損がなかったことは、この免震構造の賜物です。この日は災害への対応を学ぼうと、熊本や愛知の大学などから9人の医学生がやってきました。小町廊下も日の目にとってあるんですけども、これもやっぱり災害意識した設計で、やっぱ何かの時使うだろうということで、院内の設計は災害を想定し1階フロアを広くとっていたことで、多くの患者さんを受け入れることができました。 3.11 の前の十何年前から十数年前からですね、災害対策を担当する専従の事務職員がやっぱり全国のここの病院にも通らないと思います。災害担当職員がマニュアルの作成や検証のための訓練、研修会などを実施していたことで、初動が順調に進んだことも大きな特徴です。きちんと地域医療をしていたというのがまず一つ、それからあと災害に備えていた、で宮城県沖地震がもうほとんど高い確率で来ると言われていましたので、それに備えて訓練研修をやっていた、でその成果が、まあ、出たというふうに考えております。大規模な受け入れ訓練は年に1回で、これは関係機関と連携をしまして、ヘリコプターを使った受け入れ訓練をやっております。それから院内の細かい研修はもう毎週のようにやっております。院内研修の後、医学生たちは被災地の現状を学ぶために市街地が一望できる日和山へ。その後津波に襲われ火災により全焼した門脇小学校を訪れました。震災時の映像などと比較しながら状況を学びます。まあ、病院の中ではもう何ですかね、その震災があったとかっていう影響はもうないんですけど、まあ、改めてこう写真と比べてみると、まあ、これから何かあった時は自分も何か力になれればなというのは思いました。こういった震災が起こった時に、初動が非常に重要だってお話がありまして、まあ、我々もこう大きな物事を考えるとき、まずスタートはどういう動きをすればいいのかっていうのがすごい勉強になりました。僕らがもし医師としてできることっていうのは、まあ、医療的な面からしかアプローチできないかもしれないんですけど、でも実際災害となると、やっぱその医療という点だけじゃなくて総合的にやっぱ人災含めたことで僕たちができることあるんじゃないかなと思いながら、医療に限らずですね、多面的に見るべきだなと思いました。医療従事者がやっぱり地元から離れてしまうと医療は成り立ちませんの で, でどうしても当院をマグネットホスピタルにして医療従事者を集めたいというそういう思いがあります。学生さんの見学を通してですね、やっぱりそういった形でいろんなところに伝えていきたいというふうに考えております。この日の見学が医療従事者としての一歩となったことは間違いありません。